こんにちは、日本クラウンの三山ひろしです。いつも大変皆様にはお世話になっておりまして、誠にありがとうございます。おととしの6月3日にデビュー曲「人恋酒場」でデビューをさせていただきまして、本当にたくさんの皆様に応援していただいております。今度3月2日に発売になりましたこの新曲「団長ね港町」なんですけれども、男の悲哀を歌わせていただいた、そういうかっこいい一曲でございます。団長ねとは神奈川県民謡の団長ね節から来てるんですけれども、諸説いろいろあるんですが、団長の思いと、そういう意味があります。男の切ない気持ち、そんな団長の思いをこの団長ねっていう印象的なフレーズに込めて歌わせていただきました。この3月2日に発売になりました新曲団長ね港町で一生懸命頑張ってまいりまして、また大きな花を咲かせることができるように一生懸命頑張ってまいります。日本といえば演歌、演歌といえば三山ひろしと言われるほどに頑張ってまいりますので、どうぞよろしくお願いいたします。